よし、ってことで、あつ森やっていきましょうか。皆さん、夜分に失礼いたします。ってことで、今日もやっていきたいわけだが、なんとなんと、今時間は、4時52分となってます。ですので、あと数分で、なんとね、カーニバルが終了してしまいます。さあ、そういったところで、カーニバルが終わる瞬間、今日はそちらを確認していければなと思ってますね。さてさてさて、静江さんもカーニバル姿、かわいいね。で、なぜこのタイミングでこういう動画を撮ろうと思ったかっていうと、単純に自分が気になってるからですね。よし、ってことで広場の方に向かいましょうか。さあ、果たして日付が変わる瞬間、島にどういった変化が起こるのか。そしてベルリーナ、こちら固定キャラになってるわけですが、果たしてどういった会話をしてくれるのか、そこが楽しみですね。多分個人的な見解ではあるんですが、イベントが終わる瞬間ってなんかね、会話の内容が変化するんですよ。もうすぐ終わりますねとか、今日はありがとうみたいな。多分カーニバルでも同じようなことが起こるんじゃないかな。お前らまだ踊ってんのか。え、だって今さ4時53分よ。まだやってんのか。いや、まあ別にいいんですが、やりすぎじゃないか。ってことで深夜のカーニバルやっていきましょう。こんにちは。はっ、はい、オノリーナ、サゴギーナ、私ベルリーナ。ってことでカーニバルやってきたね。で、ここで気になってくるのが、会話にどういった変化が起こっているのか。多分昼とあと終わる寸前だと全然違うと思うから、ちょっとそこは楽しみやな。今日は年に一度のカーニバル。いやいやいや、あと数分で終わるぞ。大丈夫か。あと数分で終わるぜ。盛り上がりなさいか。そう言われても困るからな。で、まあ単純で羽を集めていくっていう、まあそういったイベントになってます。まあそこに関しては別途他の動画で話してるから、ここ飛ばしていきましょうか。で、話しかけていきましょう。で、どういう会話をしてくれるのか。で、あなた同じ色の羽を3枚持ってるじゃないの。いただくけどよろしいかしら。っていうか、ちょうだい。いや、ダメです。ちょっと待って。何よ、おケチって。何なんか怒られたんだけど。なんかさ、ケチって言われたんだけど、ただケチって言われただけで、特にベルリーナの会話に変化起こってないな。例えばさ、ハロウィンであればパンプキングの会話が変化したりとか、確かサンクスギビングでも、フランクリンの会話に変化が起こりました。だから、ベルリーナも何か言ってくれるんじゃないかなと思っていたんですが、特に何も言ってくれないのか。おい、マジかよ。ベルリーナ頼むぜ。なあ、ジンペイじゃねえよ、バンタも。よー、社畜。今日は朝から紙吹雪がすげえな。こりゃその気がなくても自然と気合が入っちまうわ。さすがカーニバルだぜ。住民の会話に変化起こっているのか、そこが気になるな。おお、そう、今日は朝から島が賑やかなことになってんな。いや、朝じゃねえよ。いや、けどもうすぐ朝か。確かに朝っちゃ朝なのか。おお、朝焼けだね。綺麗やな。まあこの時期であれば日が入るのもだんだん早くなってきますからね。もしかしてお前、青い羽持ってんのか。いいな。オイラその羽を集めてんだよ。なあ、よかったら、オイラの紫の羽とトレードしてくれないか。いや、ダメだわ。ちょっと、それは断るな。まあ、そういったところで、会話に変化が起こってるか見ていきたいわけだが。いやー、だから交換しないよ。めちゃくちゃ交換したがるじゃん、みんな。どれだけ交換したがってんだよ。なあ、ミスズ。お前らどれだけ交換してんだ。まあ、お久しぶり。何度か見かけた気もするんだけど、用がないと意外と話さないものね。私の方は特に用事がなくても気軽に話しかけてくれていいのよ。ってことで、ミスズが言うには積極的に話しかけてくれと、まあそういったお話でした。まあ俺もね、ちょっと忙しいからそんなに積極的に話しかけられるかっていうと、そういったわけではないんだが。で、来ましたね、案内所に。やってきたぜ。ただ、案内所にやってきたわけだが、静江さんは外を見ていて、タヌキ市に至っては、なんか謎の本読んでますね。で、座って呼びましょうか。うわ、腹出てるな、大丈夫か、タヌキ市。社畜さん、どうもどうも。こちらは建築相談カウンターだもん。特に会話に変化は起こってませんね。なるほどね。カーニバルの場合は、特に会話に変化は起こらないってことか。え、マジか。ハロウィンとか、サンクスギビングとか、
あとイースターか。そちらのイベントであれば、会話に変化が起こった記憶があるんですが、ただカーニバルはなぜか会話に変化が起こらない。ちょっと悲しいな。ひたすらみんな踊ってるわ。ひたすらみんな踊ってるだけじゃねえか。ピューキュー、今日は年に一度のカニバルだね。待ってましたって感じ。あたりね、このノリノリな雰囲気が大好きだからテンション上がりまくりなの。これってさ、日付が変わればベルリーナっていなくなるんかな。まあ当たり前の話ではありますが、多分いなくなりますよね。ベルリーナ歩いてたりとかしないよな、パンプキングみたいに。ちょっとそこが気になりますが、とりあえず、5時になったら、一応、あつ森の中では、日付が変わる、そういったタイミングなんで、ちょっと見ときましょうか。さあ、どうだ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 、あと30秒ぐらいか。待っとこうぜ。いや、みんな踊りすぎやな。踊りすぎ、踊りすぎ。ガチで踊りすぎな。けど、懐かしいな。確か去年もこのタイミングで、新しいリアクションが手に入りましたからね。さあ、あと数十秒か。あ、来ました。5時になったね。で、5時になったが、あれ？よう、クリスティーヌ。え？もしかしてチーク赤い羽持ってるの？お願い、あたいの青い羽と交換して。いや、それは申し訳ないな。断るわ。ってことで、日付が変わりました。へえ、今日ね、2度目の静江さんか。日付が変わったので、2回目の静江さん。やっていきましょう。さてさてさて、静江さんの朝のコールですよ。で、ロード時間が最近また長くなってきたな。なんかさ、前も言ったんだけど、やっぱりアップデートが入るたびに、ロード時間が伸びてますよね。明らかに、去年とか、まあ、初期の頃と比較すると、ロード時間が伸びてる気がするわ。特になんか昔の動画たまに見返してるんですが、明らかにね、ロード時間が伸びた気がする。あ、ようやく来たか。皆さん、おはようございます。お、こちらこそおはよう。で、今日は3月1日火曜日、午前5時か。はい、わかりました。そういえば今日、こんな相談を受けたので、皆さんにもお願いしておきます。どういうこと？相談内容は、あはは、いやもうそれはいいよ、わかった。シズエッチわかったよ。てか、お前さ、切り替え早すぎじゃないか。さっきまで、カーニバルって感じだったのに。切り替え早っ。めちゃくちゃ切り替え早いやん。ってことで、広場の方に向かいましょうか。さあ、広場の方に向かいましょう。けど、それにしてもさ、なんかカーニバルって、あ、ちょっと待って。そして、今更ながら、お、雪がなくなってる。これ雪なくなってるよね。あ、なるほどね。3月1日から、一応春扱いになってるから、そっかそっか。一気になんか島が変わったね。島変わりすぎじゃない？ちょっと待って。島がガチで変わりすぎなんだけど。なんか全然違うよね。はいはいはい。なんか懐かしい気分だね。緑や緑。なんか冬ってさ、ずっと真っ白じゃん。もうなんだかんだ言って、約3ヶ月が真っ白だったからさ、あまり実感湧かなかったけど、そうかそうか、そういえば、そうだね。うん。今日から春なんだ。一応。まあ、動画上がるのは、ちょっと早いと思いますが、もうすぐ春ですよ。全然実感わかねえな。いやー、3月か。出会いと、別れの季節。まあ、それもそれで良きでしょう。ってことで、案内所の中入りましょうか。で、案内所の中に入りたいわけだが、まあ、あれですよね。うわ、切り替え早っ！つい数分前まで、カーニバルって言って踊っていたのに、めちゃくちゃ切り替え早いな。そして、この時間でも起きてるってすごいな。24時間営業っていうのもすごいけどさ、24時間起きてるっていうのもすごいわ。こいつらやばいな。鉄人だわ。割と街で鉄人じゃないか。普通じゃありえないからな。で、さっきまで広場ではイベントが行われていましたが、ただ日付が変わるとこのような形で、ベルリーナもいなくなれば、広場で踊っていた住民たちもいなくなります。いやー、みんな帰っちゃったか。早かったな。一瞬で帰って行ったから。今寝てるから起こさないでちょうだいね、フランソワ。これ住民起こすことできたら面白いんだけど、さすがに起こすことできないよな。おい、さっきまでクリスティーヌ踊っていたのに、もう寝てるのか。みんな切り替え早すぎじゃないか。ふふふ。割とマジで切り替え早すぎじゃない？びっくりするわ。あ、ブーケ、お前はまだ起きてんのか。え、
なんでお前この時間帯に起きてんの、おかしくない？夜更かしか？聞いてよ、時計の時間が狂ってて変な時間に目覚ましが鳴っちゃったの。それで目が完全に覚めちゃった。あれ、ちょっと待って、この会話パターンってさ、多分新たに追加された会話パターンじゃないかな。まあ、どのタイミングで追加されたかわかりませんが、初期の頃であればこういった会話の内容ってなかったからさ、多分これって途中で追加された会話ですよね。多分去年追加されたのかな。まあ先日アップデートがありましたが、まあそのタイミングで追加されたとは思いがたいから、多分その前に追加されてんのか、多分夏とか秋とか多分それぐらいかな。あと大型アップデートのタイミングか。まあいいや。ってことで、なんか面白い会話だな。まあ早起きはお得なことが起こるって言うし、いいんだけどね。チー君にも会えたし。そうか、まあ夜っていうか、もう朝だからな。まあ変な時間ってわけではない気がするが、だってさ、5時って普通に朝じゃないか。特に学校とか職場が遠い方はこの時間帯に起きているわけだからさ、別におかしいってわけではないと思うんだろ。やっほー、あたいにまだ何かよ。いやー、よーって言われたらね、ちょっと反応に困るけど、まあ実際問題としてさ、そんなに用ないからおしゃべりしよう。突然だけどあたい、絶叫マシンが大好きなんだ。そうなんだ。超怖いけど、一度乗ったら癖になるんだよね。もしチークがチャレンジするならどれがいい？ジェットコースター、急流滑り、バンジージャンプか。まあバンジージャンプかな。高いところから一気に落ちていくあの感覚って超気持ちいいんだよね。でもあれってスタート地点に立った時が一番ドキドキしない？いつかアイドルとしてコンサート会場に立った時もあんな感じなのかな。いや、お前がアイドルに、いや一応アイドル扱いなんか。ふふふ、このゲームでは。はい、ということで今日の動画この辺りで終わっていきましょう。まだチャンネル登録を済んでない方がもしもいらっしゃいましたら、ぜひこれを機会にチャンネル登録して、これからも動画を見ていただければ幸いです。よろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。じゃあね。